皆さんこんにちは、ジャッキーです。はい、今回はですね、あのほろ苦さが特徴のゴーヤを使ってめちゃくちゃ美味しい一品の作り方を紹介させていただきます。ゴーヤ自体もきっちり下処理することで苦味をね、和らげることができて、しかもね、このゴーヤの表面に旨味をまとわせてカリッと香ばしく仕上げる、もうフライパンでね、簡単に作れちゃうめちゃくちゃおすすめの一品です。マジでうまいんでね、ご飯のおかずやおつまみに抜群なんで、ぜひ一回作ってみてください。それでは一緒に作りましょう。チャンネル登録お願いします。それでは材料から紹介させていただきます。はい、こちらゴーヤ1本、そして下ごしらえ用に塩と砂糖をね、小さじ1/2ずつ混ぜ合わせたものを用意してください。塩昆布大さじ3杯、約 15g です。いりごま大さじ1杯。はい、そしてこちらちょっと固めに合わせておいた天ぷら衣です。今回は小麦粉ね 90g に対してお水を 150cc 前後入れてます。ちょっと固めがいいです。材料は以上です。まずはゴーヤのね、下処理からしていきます。このまま使っちゃうと苦味が強くて食べにくいので、今回の下処理方法ぜひやってみてください。苦味も抑えられてね、めちゃくちゃ食べやすい。はい、まずは半分にズボッと切っちゃいましょう。はい、よっと。そしてね、この中の種とふわふわのところをスプーンなどを使って取り除きます。はい、このね、果肉とふわふわのところにちょっとスプーンなんかでズボズボっと切り込みを入れていただいて、はい、シャカシャカーっとこうほじくっていただけると簡単に取り除けますんで、このふわふわのところはね、多少残ってても問題ないんでね、まあある程度いい感じっていうところまで取り除いてください。はい、種はちょっと硬いんでしっかり取り除きます。よいしょと。はい、2本ともね、こんな感じにしちゃってください。はい、ゴーヤの種取り除いたら切り分けていきます。そうですね、3-5mm、まあここはね、お好みの厚さで構いません。あんまり薄すぎるとね、食感が弱くなっちゃうんで、多少は厚みも足しといた方がいいです。分厚く切りすぎると苦味がね、やっぱり感じちゃうので、3-5mm、はい、適当にポンポンと切っていきます。こちら切り分けたゴーヤちゃん、そしたらここに用意しておいた下処理用のお塩と砂糖すべて入れてください。はい、これをね、全体的に絡めちゃいます。しっかりね、この砂糖とお塩を表面に絡める。はい、気持ち砂糖を混ぜておくことでね、ほんと苦味が和らぎますんで、はい、こんなもんでいいかな。そしたらこの状態で10分から15分なじませてください。そうするとこのゴーヤの方もね、少ししんなりしてきて、余分な水分が出てね、それとともにね、多少苦味も抑えられますんで、しっかり砂糖塩を絡めてなじませる。これなじませてる間にね、衣作っちゃってください。まずはこちらね、固めに合わせておいた天ぷら衣、まあ大体の量で OK ですね。今回目安と思ってください。ここへいりごまと塩昆布、はい、これを入れてあらかじめ混ぜ合わせておいてください。このいりごまと塩昆布をね、混ぜ込んだ衣をゴーヤにまとわしてね、いい感じに仕上げていきますんで、はい、これちょっとね、温まらないように冷蔵庫で冷やしておいてください。はい、こちらね、10分ほど砂糖塩をなじませるとゴーヤもふにゃっとして、余分な水分がにじみ出てきますので、さっと水洗いして水気を拭き取ってください。はい、こんな感じでね、表面の余分な水分を拭き取ります。そしたらこれをね、先ほど合わせといた衣の中に入れて絡めちゃいます。はい、下ごしらえして水気を拭き取ったゴーヤちゃん、この塩昆布衣でしっかりと混ぜ合わせてね、絡めちゃってください。はい、ちょうど今回の分量でね、1本分ぐらいやったらいい感じに衣まとわりつかせますんでね、しっかりと混ぜる。はい、そしたらこいつをね、フライパンでカリッと香ばしくね、いっちゃいましょう。うん、うまそう。フライパンに油をね、気持ち多めに引いてください。この底一面にちょっとね、広がるぐらい。今回はごま油でいきます。風味も加わっておすすめ。まあオリーブオイルやサラダ油でも構いません。そしたら中火で加熱してね、全体的に温めてください。はい、全体的に温まってね、油がサラサラっとしてきたら OK。 あとはね、ちょっと火力の様子を見ながら調節してください。はい、そこへ衣をね、まとわしといたこのゴーヤちゃん、まあ 2,3 個ひっつけるような感じで入れていってくれて構いません。別に1個ずついっても大丈夫です。はい、こんな感じですね。もう適当に、はい、広げて入れていきます。
いう、まあ、もちろんたっぷりの油でさっと揚げていただいてもいいんですけど、ご家庭でね揚げ物ってちょっと嫌じゃないですか。今回はこの少ない油でねカリッと香ばしく揚げ焼きにしていきます。はい、しっかり衣をまとわせながらね、この塩昆布もね絡めとくといいです。まあある程度ね馴染ましてあるんで、昆布の美味しさも衣に移ってますんでね、まあ大体適当にこんな感じで、よいしょ、どっこいしょ。はい、そしたらこちらねじっくり加熱しながら、まあ火力は中火から弱火の間、ちょっと温度を見ながらね調節しながら、裏表をカリッと香ばしく揚げ焼きにしていってください。はい、いい感じですね、こんな感じ。はいよー、全体的にね多少ひっついてても構いませんので、コロコロ転がしながら表面を揚げ焼きにしてカリッと香ばしくしていく。よいしょ、僕は1枚ずついってもよかったかな。油で揚げるときはね 2,3 個ひっつけてやるといい感じになるんですけど、揚げ焼きにする場合はバラした方がやりやすいかもしれへん。まあここはお好みでいっちゃって、まあ 2,3 個重ねとく方がね食べ応えもあっていいと思うんですけど、お好みで大丈夫ですわ。あんまり火力が高くなりすぎると火が通る前に真っ黒に焦げちゃうんでね、そこだけ気をつけてくださいね。よいしょと、はい、これショットと、よいしょ、あーうまそう。はい、これコロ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 ね表面を変えながらいい感じにカリッと香ばしくです。はい、表面をねコロコロ転がしながら香ばしくカリッと焼けたものから引き上げていってください。はい、いい感じね、めちゃくちゃうまそう。はい、こんな感じでね少ない油で揚げ焼きにしながら3分ぐらいかな、裏表返しながら焼くとねいい感じに火が通りますんで、はい、このカリッと香ばしくがポイントですよ。はい、いい感じになったものから引き上げていく、これすべてやっちゃってください。はい、カリッと香ばしくね揚げ焼きにできたら完成。このごま塩昆布衣の揚げ焼きマジでうまいんで試してみてください。それではキュームップをいただきます。うん、めちゃくちゃうまい。ほんと表面はねサクサクで香ばしく、ゴーヤもきっちり下ごしらえしてあるんで苦味も抑えられて、もうほんのり苦いぐらい、そこにうまみの効いたこの塩昆布のね味わいが最高。いや、これは飯も進むしね酒も進むやつですわ。マジ作ってみてください。サクサク香ばしくうまうま、めちゃくちゃおすすめです。うますぎ。